ネオジオンニュータイプ専用モビルスーツ MSN06S 指南樹を作っていきたいと思います。何度か作ろうとしてパーツ数を見た瞬間にやめてきたものになります。蓋を開けて中身を確認してみます。11袋とカラーシール、一番下に取扱説明書が入っています。時間がかかるので早送りします。取扱説明書は28ページの冊子になっています。11袋でパーツ数が23あるのでかなりの高さになります。特徴的なパーツを見てみます。カラーシールと水転写デカールは選択式になっています。貼る部分に凹凸があるので水転写デカールの方が貼りにくい感じがします。シールドなどのこの黒いパーツに貼ります。頭部の赤色の外装パーツとフルフロンタルです。パイプスプリングが4本入っています。コックピットやモノアイなどのクリアグリーンのパーツになります。ビームサーベルやビームアックスのエフェクトパーツです。クリアイエローになっています。組み上げた状態の内部フレームを見てみます。胸部と腰部の間がほとんど何もないのがわかります。一周回してみます。拡大して見てみます。まずは足の裏からです。足の内部フレームはしっかりとした作りになっています。腕、胸部、頭部もしっかりとした内部フレームになっています。胸部と腰部の取り付け部分はかなり細いです。コックピット内を見てみます。正面からだとフルフロンタルの足が見えます。外装パーツを取り付けていない状態だとコックピットを下側から見ることもできます。モノアイは頭部の動きに連動して左右に動きます。外装パーツを取り付けるとモノアイの動きが分かりづらくなるので外した状態でやっています。胸部に取り付けた状態だと少し動きが悪くなります。調整が必要かなと思います。ブラックライトを当てるとモノアイとコックピットのクリアグリーンのパーツが光ります。外装パーツを取り付けていきます。まずは頭部です。上側の外装パーツをはめてブレードアンテナを差し込みます。最後に下側からグレーのパーツをはめます。これで頭部は完成です。首のパーツもはめておきます。次は左腕の外装パーツをはめていきます。内側の外装パーツをはめてサイドの外装パーツをはめていきます。反対側も同じようにはめておきます。黒い部分を少し動かして外装パーツをはめます。これで左腕の完成です。右腕も左腕と同じように取り付けていきます。最後に外側の外装パーツをはめて右腕の完成です。次は左足です。まずは太もものパーツをはめます。このパーツを先にはめます。外側のパーツをはめます。内側も同じパーツをはめます。外側のサイドのパーツをはめます。内側のパーツもはめておきます。膝のパーツをはめてフレキシブルスラスターをはめます。これで左足の完成です。右足も同じように組み立てていきます。左右の外装パーツを内と外に取り付けます。これで右足の完成です。胸部と腰部を外そうと思ったらねじ切れました。この部分は強度があまりなさそうなので注意が必要です。あと白くなっている部分がパカパカになっています。折れた部分を抜き取って金属の棒で補強しています。パテで埋めようと思ったのですが見えなくなるのでこのままにしておきます。パカパカになっていた部分は接着剤で貼ってグレーで塗装しています。腰部を組み立てていきます。まずは後ろ側のこの部分に赤色のパーツをはめます。前方にもはめておきます。後ろ側と手前側に赤色のパーツをはめます。リアアーマーとフロントスカートアーマーをはめます。反対側も同じようにはめておきます。横側にアクティブサイドスラスターをはめます。反対側も同じようにはめておきます。これで腰部は完成です。最後に胸部です。まずは胸部のパーツにブレストアーマーをはめます。先にハッチの上側のパーツをはめます。この状態だとコックピットの上側からフルフロンタルが見えます。胸部の上側にパーツをはめます。
黒色のパーツにグレーのパーツをはめます。黒色のパーツを下側からはめます。コックピットハッチを取り付けます。ハッチの左右にこのパーツを取り付けます。コックピットハッチを閉じておきます。後ろ側の赤いパーツを取り付けてパワーサプライケーブルを取り付けます。まず後ろ側を通して手前側をはめます。サイドの赤色のパーツを左右にはめます。胸部の上側に黒いパーツをはめます。反対側も取り付ければ胸部は完成です。外装パーツを取り付け終わったので組み立てていきます。まずは胸部に頭部を取り付けます。先にショルダーアーマーを取り付けてから腕を差し込みます。反対の腕も同じように取り付けます。これで上半身の完成です。腰部に足を取り付けます。反対の足も同じように取り付けておきます。これで下半身の完成です。下半身の突起部分を上半身の穴に差し込みます。最後にバックパックを取り付ければシナンジュの完成です。色分けできていない部分を確認しておきます。プロペラントスラスターの部分が左右で4箇所ずつあります。外側がグレーで中側はブラックのような色合いです。ロケットバズーカーの方針の部分の指定色はライトグレーになっています。姿勢制御バーニアの内側の黒色の部分が色付けされていないです。後編はこのキットの可動域、武器の紹介やギミックなどです。武器の種類も多く、ギミックもたくさんあるので後編をお待ちください。このキットの感想を少し。塗装をしなくても赤色の部分と黒色の部分の成型色が非常に綺麗です。シナンジュの制作動画後編です。まずは可動域を見てみます。頭部は一周回すことができます。物合いは回しすぎると連動しなくなります。物合いはかなり分かりづらいですが動いているのが分かります。首の付け根の部分に可動軸があるので上下に動きます。ショルダーアーマーは一周回すことができます。ショルダーアーマーとアクティブショルダースラスターがこのように上下に動きます。付け根の部分が少し手前に動くようになっています。腕はショルダーアーマーと連動してもこれぐらいまでしか上に上がらないです。あまり無理に動かすと折れそうな感じがします。腕はこの部分が一周回ります。腕を曲げてみます。当たる直前ぐらいまで曲がります。ハンドパーツはボールジョイントなので結構自在に動きます。親指はボールジョイントの第3関節の部分以外動かないですが、それ以外の指は第2関節が曲がり、第3関節はボールジョイントになっています。腰の部分を回転して前後左右に動きます。胸部と腰部の取り付け部分がねじ切れてしまったので、壊れる前にどれくらい動いたのか今はわからなくなっています。フロントスカートアーマーは手前側と横側に45度ぐらい動きます。アクティブサイドスラスターは90度近くまで動きます。前後にはあまり動かないです。リアスカートアーマーは後ろ側と横に45度ぐらい動きます。足の取り付け部分は前後にスライドさせることができます。足は手前側にスカートアーマーに当たるまで上げることができます。後ろ側もリアスカートに当たるまで動きます。外側にも45度ぐらい動くと思いますが、動かしているとねじ切れました。丸い部分の下側のねじ切れた部分は一周回ります。膝の部分を曲げてみます。当たるぐらいまで曲がります。膝の部分は連動して動きます。フレキシブルスラスターは外側に展開して回転させることができます。この部分は手前側に動きます。アクティブスラスターフィンは展開することができます。足首の部分は前後にこれぐらいまで動かすことができます。横側にも少しだけ動きます。つま先の部分が少し動きます。つま先全体も少しだけ動きます。
メインスラスターの上下を展開するとノズルがせり出す構造になっています。戻す場合には閉じればノズルも戻ります。ノズルを直接引っ張ってやっても展開することができます。戻す場合には押し込みます。プロペラントスラスターはボールジョイントなので自在に動きます。メインスラスターは外側に90度ぐらい動かすことができます。上下にも回転させることができます。ブレストアーマーとその下の部分は上に展開して、ハッチは手前側に展開します。これでコクピットハッチを開けることができました。正面を当てるとフルフロンタルの足が見えます。ハッチを閉じる場合には先ほどと逆の手順で閉じます。ビームライフルはマルチジョイントフレームが展開するようになっています。穴の部分にロングレンジセンサーを取り付けます。後ろ側のセンサーは回転するようになっています。手のひらの突起をグリップの穴に差し込みます。はめることができたら指を閉じます。これで持たせることができました。きちんとはめていると保持力はかなりあります。ブラックライトを当てるとクリアグリーンのセンサー部分が光ります。ビームライフルにグレネードランチャーを取り付けることができます。この部分にはめて手前側からはめていきます。これでビームライフルにグレネードランチャーを取り付けた状態の完成です。まずビームライフルからロングレンジセンサーを外します。後ろ側のセンサーを上側に回転させます。一度折れてしまったので外してから回します。これぐらいまで回したら外していたセンサーを取り付けます。次はバズーカについているロングレンジセンサーの後ろ側のセンサーを外します。穴に突起部分を差し込みます。先ほど外したセンサーを後ろ側に取り付けます。ビームライフルのこの穴に突起部分を差し込みます。このギミックはプラモデル独自のギミックになります。次はバズーカをビームライフルに取り付けます。マルチジョイントフレームを展開してバズーカを取り付けます。ビームライフルの突起部分をバズーカの穴にはめます。最後にマルチジョイントフレームを閉じます。これでビームライフルにバズーカを取り付けた状態の完成です。この状態で手に持たせようと思ったのですが、重すぎて保持できませんでした。ビームライフルを腰にマウントする方法です。まずロングレンジセンサーを取り外します。腰部の後ろ側のこの部分を上に展開します。グレーのパーツを下側に展開します。グレーのパーツの突起部分をビームライフルの穴に差し込みます。はめることができたらグレーのパーツを上に押します。これで腰にマウントすることができました。保持力は結構あります。外す場合にはグレーのパーツを下に動かしてビームライフルを外し、グレーのパーツを収納して赤いパーツを収納します。バズーカの持たせ方です。この部分をスライドさせて弾倉を取り付けて元に戻します。方針を引き出しておきます。バズーカの突起部分をロングレンジセンサーの穴に差し込みます。2つのグリップは展開することができます。この部分は回転します。グリップを展開して突起部分をハンドパーツの穴に差し込みます。ハンドパーツの突起部分もグリップの穴にはまるので保持力は結構あります。肘などを調整してやるとこのように持たせることができます。バズーカを腰にマウントする方法です。この部分を上に動かします。グレーのパーツを下側に展開します。この突起部分をグレーのパーツの穴に差し込みます。これでバズーカを腰にマウントすることができました。振っても落ちないので保持力はあります。外す場合にはバズーカを外してグレーのパーツを収納して赤いパーツを収納します。ビームサーベルの持たせ方です。まず黒い部分を動かして赤色の部分を展開します。展開した部分にビームサーベルがあるので外します。ビームサーベルにエフェクトパーツを取り付けます。ハンドパーツの突起部分をビームサーベルの穴に差し込みます。指を閉じてビームサーベルを持たせた状態の完成です。振ってみても全然落ちないので保持力はかなりあります。収納する場合にはエフェクトパーツを外してビームサーベルをこの穴に差し込みます。これぐらいまで押し込んで展開した部分を収納します。
ビームトンファーの持たせ方です。先ほどと同じように腕の部分を展開します。展開するとビームサーベルに穴が開いているのがわかるので、そこにエフェクトパーツを差し込みます。少し調整するとビームトンファーを持たせた状態の完成です。ビームトンファーは両腕で展開することができます。エフェクトパーツを抜こうとするとビームサーベルが抜けてしまうので、上側から差し込みます。上側から収納して展開した部分を元に戻します。ビームアックスの持たせ方です。まずはブレードエミッターを外側にスライドさせます。エフェクトパーツを取り付ければビームアックスの完成です。ハンドパーツの突起部分にグリップ部分の穴をはめます。最後に指を閉じれば持たせた状態の完成です。振ってみても全然落ちないので保持力はかなりあります。もう一本の方も同じように展開して短いエフェクトパーツを取り付けます。先ほど取り付けた突起部分にはめれば連結した状態の完成です。収納する場合にはエフェクトパーツを外して連結していた部分を外し展開していた部分を元に戻します。ビームアックスはシールドにマウントすることができます。ビームアックスに開いてある穴をシールドの突起部分に差し込んで固定します。これでシールドにマウントすることができました。シールドに取り付けた状態でビームアックスを展開します。まずはビームアックスを90度起こします。水平になるように展開します。起こしていた部分を倒してビームアックスを180度回転させます。シールドの突起部分にビームアックスの穴の部分を差し込みます。最後にエフェクトパーツを左右に取り付ければ完成です。戻す場合には先ほどと逆の手順で戻していきます。左右のビームアックスを180度回転させて90度動かして固定します。バズーカを縦にマウントする方法です。まずはグリップ部分を引き抜きます。バズーカの後ろ側にグリップ部分を差し込みます。ビームアックスを起こして横に開いて180度回転させます。回転させたら押し込んでおきます。バズーカをこの部分にはめます。アックスの出っ張った部分をこの穴にはめます。反対側も同じように下に動かしてはめます。これでシールドにバズーカをマウントすることができました。アックスにエフェクトパーツを取り付けることもできます。かっこいいですがかなり重そうです。グレネードランチャーはシールドに取り付けることもできます。シールドを取り付ける方法です。この部分にはめるとシールドを取り付けることができます。もう一つの方法です。まずこの部分を倒します。アクティブショルダースラスターの裏の接続パーツを起こします。引き出したパーツをこの部分に引っ掛けます。この取り付け方法だと外れたりはしないですが斜めになります。このキットの感想です。特に武器が多く取り付け方法がたくさんあり非常に面白いキットです。ビームライフルにバズーカを取り付けた場合、重くて非常に持たせづらかったのが少し残念です。このキットで注意する点は、とにかく接続部分が硬くて動かしているとねじ切れることです。2箇所を修理しているのでポーズが取りづらくなっています。見た目は非常にかっこよくて武器も豊富なので、この点だけを注意すれば非常にいいキットだと思います。ご視聴ありがとうございました。次回の動画もお楽しみに。